鈴木としては社会的インパクト評価のワーキンググループ内閣府でこの3月までやってまいったわけですけども、そちらの中で今の現状と課題というのをまとめた上で、今後まあ何をしなければいけないのかというところまでですね、議論を進めて提言書という形で最後まとめているんですね。なのでそこについてですね、この報告書の内容も踏まえて、かつこれから具体的に我々進めようとしているいくつかのチャレンジと内容についてもですね、皆さんにご報告ということで、社会的インパクト評価イニシアチブ、ね、新しいですね、ネットワークをこれから立ち上げますという今日はですね、宣言をしに今日は私参ったんですけども、まあ、それは設立準備局もやっておりまして、今日お話をさせていただくということです。で、まずその皆さんですね、社会的インパクト評価を取り巻く環境ということで、ものすごく大きな言葉ですね、起こった6月2日に、ご存知ですね、私はもうすごくですね、これを見て興奮したんですけども、政府のですね、骨太方針ということなんですね、政府の、まあ、政策のですね、基本方針をまとめた、毎年出されるんですね。これ6月2日閣議決定がしまして、その中になんとなんとですね、この社会的インパクト評価の推進という文言がですね、おそらくこれ日本の歴史上初めて入ったんじゃないかと思います。岡本さん、それ間違いないでしょうか。はい。ありがとうございます。内閣府の岡本さんがですね、おそらく非常にご尽力いただいていて、これが入ったんだと思いますね。そのあたりもちょっと後でお話を伺えればと思うんですけど、要は国としても、政府としても、この社会的インパクト評価、注目し、これから推進していこうと、一緒に民間とですね、というようなスタンスを明確に打ち出された、記念すべき年であるということが言ってあるのかなと思っております。まあ、そんな中でですね、そのワーキングの中で課題、現状の課題をまずまとめたわけですね。まあ、大きく3つあるわけです。でこれは再三ですね、先ほどのプレゼンテーション、ね、皆さんのご説明にもあった通り、まず一つがですね、評価に取り組むインセンティブ自体、なぜ評価をやらなければいけないのか、自体がまあ足りてないよねとか、またはそういった意義と必要性、まさにそれをですね、解決するために皆さんに今日お話をいただいたというのがあるわけですけども。で、2点目、真ん中にありますけども、スキル、知識、そして資源、または支援の欠如。いうことで、様々な資源がですね、日本の社会的インパクト評価には足りてない、もう内々尽くしなんですね。それはまたいいんですけども、それは後でお話したいと思います。全然足りてないんです。で、3つ目、評価手法が乱立します。これはネガティブな意味ではなくてですね、いろんな評価手法があってもいいわけなんですけども、事業者にとってどれを選んだらいいかとわからないとさっぱりというような状況があるので、まあ、そういったもののある意味での標準化何か今後必要だよねという認識があったというのが背景にあります。で、じゃあどうしようかって話なわけですけども、内閣府のワーキングでは、いくつかの、ね、施策をですね、検討して対応策としてまとめました。これがこの表なんですけども、大きくこれを3つあるんですね。1つ目、一番左の、茶色のですね、四角にあります、やる気にさせる、これ大事ですね。やる気にさせるためにインセンティブの付与ですね、例えばそれは分かりやすく言うと、資金の出し手がですね、評価しないとお金は出さないよっていうのは一応分かりやすいわけです。それだけじゃないわけなんですけど、まあ、そういったものをしていく、まだ今日がまさにその、第一歩なんですけども、評価について、みんなが大事だよねと感じるようなイベントであったりシンポジウムを開催していくということが、まあ、1点目で、2点目が真ん中の四角に並んでますけども、実施を支援するということで、この後、日本財団藤田さんにですね、プレゼンをいただきますけども、評価ツールですとかですね、または支援のプラットフォームを構築していくということで、リソースがあまりにもないこの日本で、そういった評価インフラをですね、作っていくということが、まあ、必要であります。で、最後が質を担保するということで、これはガイドラインの作成であったりとか、まあ、この後内閣府からもご説明あると思いますけども、評価事例をどんどん増やしていきながら、それをベストプラをですね、蓄積していって、みんなと共有していくというようなプラットフォームを、まあ、立ち上げていく必要があるんじゃないかというようなことを、ワーキングのメンバーで、まあ、まとめたというのが、この3月までの取り組みです。で、そこでですね、まあ、まとめるとですね、一番下に書いてあるんですけども、京都をまさに推進していくエコシステムを作ろうじゃないかって話なんですね。で、そのステークホルダーというのは後でご案内しますけども、さまざまな人が乗れるような、プラットフォームを作ろうと、これをインシアチブと呼んで、それを立ち上げようということ、それからイギリスのまさにインスタリングインパクトグループがやったようにですね、今後5年、10年、どうやって評価を進めていくのかというロードマップをです、ね、日本でも作って、それに基づいてアクションプランを作っていこうじゃないかというような動きを、まあ、企画をしたという背景がございます。で、そこで、参考にしたのが、まさに今日、ストーリーさんにお越しいただいたんですが、インスパイリングインパクトグループという
ものすごい世界のベストプラクティスがあるわけですね。ベンチマークを我々して、インスパイリングインパクトグループの、まあ、活動事業も、よく研究をさせていただきました。で、先ほど言ったロードマップっていうのはですね、これインスパイリングインパクトグループ、これ内閣府の報告書に日本語訳がついてますので、細かいので後で見ていただければと思うんですけども、2012年から10年間、2022年まで、何をどの順番で、やるとインパクト評価が推進するのかということを5つのテーマにまとめてですね、でさらにこれ興味深いのがその5つのテーマごとに幹事団体が決まってアクションプランを作って実行しモニタリングし PDCA を回していくということで確実に実行していこうという流れを、まあ、作ったというところ、これはまさに日本でも同じような流れでできるのではないかというふうに考えるというのが背景。でいくつかですね、ここからお話をしていきたいんですが、直近3つですね、今日お話をしたいと思っています。1つ目がですね、評価を推進する社会的インパクト評価イニシアチブ、これをですね、立ち上げます。今日解禁一応なんですけどね、先ほどですね、チラチラもみんなイニシアチブって言ってたんですけど、全然情報統計できてないんです。本日発表でございます。はい、設立します。ありがとうございます。するのかっていうとですね、先ほど言いましたステークホルダーにですね、皆さん集まっていただいて、これ日本をインパクト志向に変えていくってことだと思って、簡単に言うとそのためにはですね、事業者だけで頑張ったってしょうがないんですね。その周りを取り巻く行政だったりとか資金を出して、それから中間支援、さまざまなステークホルダーから一気にですね、このインパクト志向に評価という共通言語を持って変わっていくということが必要で、そのためのプラットフォームが必要だということがイニシアチブの立ち上げの根拠になっています。実は先週ですね、この中で、参加された方もいらっしゃいますが、イニシアチブを、まあ、設立するべきかどうかという意見交換会を約30団体の皆さんに集まっていただいて、議論をしました。まあ、その中の結論として、いや日本に必要だよねということの一定の合意を得られましたので、まあ、今日発表させていただいたという経緯がございます。で、今日の時点ですけども、設立を決めメンバーとして、さまざまなステークホルダー、つまり事業者であったりとか資金提供者、まあ、財団とかですね、まさに資金の出し手の方たち、それから行政も入っています、内閣府経産省、それから、中間支援として、さまざまな中間支援組織、そして評価の専門家、これらのさまざまなステークホルダーが同じプラットフォームの上で、日本で社会的インパクト評価をどう進め、何が必要で、どう解決し、それにどうコミットするのかということを、さまざまなプロジェクトを立ち上げながら推進していくということを、今年から始めていくということでございます。で、何をするのか、これ直近で一番大事なですね、プロジェクトが、今日立ち上げ宣言をしたいと思うんですけれども、ロードマップ作ります。これをですね、9月の末までになんとか作ります。それで発表したいと思いますと、自分にプレッシャーをかけてきました。はい、9月の末にこれ発表しますので、これはちょっとお声掛けをさせていただいて、さまざまな方にご協力をいただきながら作ろうと思っています。こんな仕上がり、まさにですね、インスパイアインパクトグループみたいな、ロードマップを、我々言ってるのはですね、イギリスが10年経ったら我々は5年でキャッチアップできるんじゃないかと思ってますので、5年ぐらいのやつを作ってみようかなというふうに思っています。これで戦略、日本の中の戦略ができるわけですね。戦略作ります。で、さらに、やること2つ目、これもですね、実は本日に合わせてですね、もう徹夜の作業を続けてですね、ようやく発表にこぎつけました。社会的インパクト評価に関する専門のポータルサイト、これですね、皆さん検索してください。いや、検索しても出ないんで URL がお渡ししますので、SEO サイトまだできてませんのでね、はい、なので本日発表です。で、これがですね、まあ、今ベータ版としてこうやって上がってます。いわゆるインパインパクトグループのですね、インパクトハブみたいなもの、またはですね、ビッグソサイティキャピタルがやってるグッドファイナンスっていう、またこういうサイトがあるんですけど、まあ、そういうものですね、要はインパクト評価に関するあらゆる知見をこのポータルサイトに集めて、ワンストップでリソースセンターとして無料で全部公開していこうというプロジェクトでございます。これも絶賛ですね、協力してくださる方を募集してますが、で、この後藤田さんがご紹介する、ツールセットなんかもここに掲載されているという、テストということですね。で、皆さんのお手元にこのプレゼンの資料があって、最後はですね、この問い合わせ先ってこそっと書いてあるんですけども、こちらのウェブって書いてある方のこの URL がですね、パスになってます。パスというかですね、入り口になってます。ぜひですね、ここを検索してみてください。いろんなですね、ケーススタディですね、世界の中の評価の事例とかを日本語訳したりしたものも掲載されてますし、この後お話しするツールセット本邦初公開のものもすでにウェブにアップされています。どの分野でどういうロジックモデルを作って、どう評価測定法を選んでいく
みたいなことが書かれているものがあります。